Hello attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?長崎はこのゲーム昇格のかかった大事な大事な一戦となります。そのためには勝利が必須。サポーターの期待に果たして応えることはできるのでしょうか。注目のマッチです。e フットボールスタジアムで行われる本日のゲームです。この時間はヴェネツィア対ヴィファーレン長崎、こちらの一戦をお届けいたします。コンディションを確認しましょう。今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ前半見ていきましょう。ヴェネツィア対ヴィファーレン長崎、長崎今日負けるわけにはいきません。上がってきますよ。秋野、海王へ、エジガルジュニオからのスルーパスは通りませんでした。海王カットに行きます。加藤、これ出るか、さあ抜けた、さあ打てるか、自分で行く、シュート、繋いでる、バルベルデからクリスティアーノ・ロナウド、裏のスペースを狙う、このパスが抜ける、フリーだ、チャンス来た。長崎はあわやというシーンでしたが、ここはしのぎます。ここはすぐ奪い返します。ネイマール、ここですね。さあカウンターのチャンスになります。加藤、ボールを奪いに行きます。メッシー、メッシーからネイマール、来たか、さあチャンス、シュート、いや決定的でしたね。体を張ってゴールを守る素晴らしいディフェンスでしたね。厳しくチェックします。リュディガー、ここはカットします。フェデリコ・バルベルデ、バルベルデからクリスティアーノ・ロナウド、このスルーパスは通りません。フェデリコ・バルベルデ、
裏へのスルーパス、どうする、シュート、うわ少し時間を使いすぎたか、最後うまくいきません。やっぱり時間をかけてしまうとディフェンダーが戻ってきてしまいますからね。もう一度組み立てます、これがつながります。ネイマール、奥井、このボールをカットします。長崎、カウンターを仕掛けますと、これはさあカウンターを仕掛けます。セードルフ、このボールをカットします。メッシー置きましたよ、ペースを狙う、さあ一気にカウンター、奥井、中盤でボールを取られることが多いんですよね。ここでしっかりとボールをキープして組み立てたいですよね。いいボールですね。アルベルデ、これはカット、ネイマールへ、アキノ、トクラ、うわ展開早くなってきましたね。ネイマールへ、さあここでカウンター、リュディガー、ここは読んでいました、組み立て直します。ネイマール、41分が経過、前半です。加藤へ、セードルフ、中心ファウルを取りました。このボール危険です。またファウルか。バルベルデ、インターセプトを狙う、エジガルジュニオから左サイド、スルーパスを出す、トクラ、シュート、シュマイケル、さあエジガルジュニオ、前半終了です。15分間のブレイクの後、セカンドハーフに入ってまいります。まだスコアレスです。両チームチャンスはあったんですが、結局ノースコアで終えたという前半でした。ここからですよね。前半で相手の攻撃パターンはある程度分かったはずなので、それに対してどう対応し決定機を作っていくかでしょうね。ベネツィア対ヴィファーレン長崎、両チームスコアレスで折り返します。セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。両チームノースコアで終わった前半、後半に動きがあるんでしょうか。シュート、スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。これがこのゲーム初めてのコーナーキックになります。長崎、積極的なディフェンス、秋のいいディフェンス、エジガルジュニア、いやポストに阻まれた形になりましたと、これはギリギリじゃないですか。これ
セードルフ、クリバリエ、ネイマール。さあカウンタースピードを上げたいところ、このスルーパス、シュート。いやー、ボレーシュートを放ってきました。タイミング読んでしっかりボールの芯を捉えた強烈なシュートでしたね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。カイオセザールからエチガルジュニオ、ここは繋がりません。カイオ、フグレージャからの長い縦パス。ベネチアとしてはいいディフェンスですよね。中盤でパスコースをしっかり読めてますからね。柔らかいボール、どうだ。ここはキーパー処理しました。エジガルジュニオがパスを出しましたが合いませんでした。チャンス、これはチャンスだ。これは合いません。大きく前線へ、これを読んでいた。繋いでる、裏を狙っていきます。このボール奪いに行きます。The attendance for this match was 71,649. オフサイドか。ベネツィアはベンチに動きがあります。カリル・クリバリ、この終盤振り返るとチャンスシーンは両チームともあったわけなんですが、未だスコアは0対0のままです。アキノ、奪いに行きます。さあベン・エデル、シュート後半で試合が動きました。いやー、よく詰めていましたね。こういうゴールを決めるにはやっぱり次のプレーの予測とかポジショニングが重要になってきますよね。まさにゴールへの嗅覚が生んだ1点でしょうね。ポーランド監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。いやー、この采配は大当たりでしたよね。監督の期待にしっかり応えてきましたよね。先制1対0です。先制できたのでここからのゲームプランですよね、はい、もう1点いくのか無理しないのか悩む時間帯でもありますよね。確かにそうですね。さあここで点が取りたい。このカウンター、とボールはの攻撃良かったですよね。形は作れているのでこれを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。そうですね、流れをつかみたいところです。ここは守備の対応、これはファールではありません。長崎、カウンターを仕掛けていきます。裏へのスルーパス、インターセプト。長崎としてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたかね。もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。ベネチアとしては先ほどから前線の選手はほとんど守備に参加してないんですよね、うん、攻めに集中してスタミナ消費を抑えてるんですよね。なるほど、そうすると守備の面では多少リスクを負うということなんでしょうか。そうですね、守備の際に前線の選手が相手を追わなくなると、うん、味方のディフェンダーは高い位置からパスコースを限定しづらくなりますからね、うん、まあその分カウンターでの威力は驚異的ですよね、うん、
Substitution on the field. さあ、ここに選手交代があるようです。Khalidou Koulibaly. オフサイドですね。Number 13. Number 23.長崎、もう残すところあまり時間がありません。急ぎたいところではありますよね。あと1回2回あるかのチャンスですからね。仕掛けなきゃいけない状況ですよね。これはこのパスはキーパーへ。メッシからアーチのようなパス。江川、太陽へ。いいですよ、攻守の切り替え。打つか、シュート、原田。セカンド拾えるか。おっと、一旦前を取る。残り時間少ないですからね、冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。スルーパス。 There will be 3 minutes added time. メッシー、裏のスペースを狙う。ここはつながりません。ルンメニゲ、勝負か。おっと、こぼれ球。スペースを狙った。セードルフ、このボールに触ります。さあ、もうアディショナルタイムに入りました。アディショナルタイムは3分という表示です。主審、笛を口に加えて今試合終了です。1対0、長崎1対0で敗れました。追いつけませんでした。北澤さん、本日のゲームいかがでしたか？長崎としては後半に入って集中できないシーンがちょっと目立ってきましたよね。それを見逃さずにしっかりと得点してきた相手もさすがでしたけどもね。そうですね。さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。本日の試合は北澤剛さんを解説にお招きしてお送りいたしました。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。長崎が1対0で試合を落としました。
And a quick reminder today is that parking in the area around the stadium is strictly forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.今日のこのゲーム、昇格がかかった大きな一戦となります。見事勝利を収め、サポーターと歓喜を分かち合うことはできるのでしょうか。このゲームは埼玉スタジアム2002で行われます。リッチとスタンドの距離が近く、アウェーを戦う対戦相手、ホームサポーターの強烈な重圧を感じざるを得ないでしょう。この時間は名古屋グランパス対ヴィファーレン長崎、こちらの一戦をお届けいたします。今夜の現地ですが晴れの様子、両チームいいコンディションの中今夜のマッチを迎えました。このシュート、さあこぼれた。まずは立ち上がりシュートを打ってきます。奪ってから鋭い攻撃ですよね。ゴールを目指すというね、そういった意思が感じられますよね。長崎、なんとか今のシーンしのぎましたね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をする。頭だ、止めた、こぼれます。ボールはクリア、さあ抜けた。いや、展開早くなってきましたね。ディフェンスをものともしません。シュート、一連の流れスルーパスを受けてからのシュートでした。ディフェンスラインの背後ですよね。チャンスありますよね。名古屋、今のカウンターは危なかったですよね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいでしょうね。ニコラ・コザ、ブリント、カマビンガ、タディッチへ、ブスケツへ、マリノフスキ、このボール奪いに行きます。マリノフスキから浮き球、ヘッドだ、来た、先制ナンバース。見事なワンツーからのフィニッシュでした。そうですね、お互いのゴールまでのイメージが共有できてましたよね。素晴らしいコンビネーションでのワンツー突破でしたね。さあ名古屋、今日先制はこの早い時間でした。この立ち上がりからゲーム動きましたよね。いい時間帯に1点取れたので、これは主導権握りますよね、はい、この勢いでもう1点いけるといいです。タディッチ、シュートを狙いましたがボールは惜しくも枠の外、チャンスのシーンでした。ちょっと焦っちゃいましたがね、ワントラップで打っていくにはボールの置きどころが悪かったようにも見えますけどもね。カマビンガ、カマビンガからフィルミーノ、チャンスになる、シュート、来た、追加点、ナンバース、立て続けのゴール、決めてきました。フィルミーノ、プレスを受けながらもきっちりゴールを決めてきます。相手からのプレッシャーかけられてましたけど落ち着いて決めてきます。ドクラ、
フィニッシュまで持っていきましたが、シュートは枠を外れていきました。ニコラ・コザン、長崎としてはこの辺で前線で仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。セットプレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。カイオ・セザールからトプラ、スルーパスを出す。さあここでカウンター、シュートまでいけるか。スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。ここがシュート、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリアを怪我することが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。ブジョル、この位置からプレッシャー、ここで奪われると危険です。クリスティアン、ここでファールがありました。イエローカードです。素早いパスで攻め上がっていきます。さあ右へ預けて、いいボールですね。これはクリア。クリスティアーノ、長崎、カウンターを仕掛けていきます。カマビンガ、組み立てながら攻め上がっていく。さあ左サイドへ、お、これいいですよ。自分で行く、上げて頭、これはクロスバーよりわずかに上、思い切って狙ったんですけどもね、ちょっと枠に行きませんでしたね。カイオ・セザールからクリスティアーノ、さあ裏を狙っていきましたが、これは通りませんでした。名古屋ボール、タディッチ、40分を過ぎています。細かくパスをつないで攻め込んでいきます。前線へ長いボール、デフライ、このボールに触ります。仕掛けるか、裏を狙っていきます。シュート、トクラ、素晴らしいグランダ製のシュート、決まりはしませんでしたけど、キーパーが取りづらいシュートだったと思いますよ。相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターを準備してると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。カイオ、いい守備で奪う、またファールだ。レフリーの注意が入ります。そして今前半終了の笛が吹かれました。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。長崎としてはあっという間に2点差をつけられてしまったという前半だったですよね。まあ早めに1点取り返すことも大事なんですが、流れを引き寄せるためにはまずはしっかりと守備を固めていくことだと思いますよ。名古屋グランパス対ヴィファーレン長崎、
それでは続けて試合をお楽しみください。さあ後半スタート。さらに得点が開いてしまうとちょっと厳しくなってしまいますからね。まずは後半の入り積極的に仕掛けて1点返したいですよね。はい、ブジョル長いボールを入れます。ティーラントリッピアからタディッチ長いボールを送ります。クリスティアーノスペースを使う。さあ打てるか、シュート防ぐ、押し込むか、いやゲット、長崎後半始まったばかりです。キーパーの弾いたボールうまく詰めました。これはファンブルを狙ってましたかね。ポジショニングも良かったですし、イメージ通りのゴールだったんじゃないでしょうかね。After 50 minutes is number 13. さあ長崎あと1点というところ。この時間帯によく決めてきましたよね、はい、後半はまず1点欲しいという状況でしたからね。カウンターですよ。トクラ、クリスティアーノ、スター、これはインターセプト。タディッチ対応します。クロスを選定でいく、いやこれはクロスがわずかに上、素晴らしいシュートだったんですけどもね、枠に入れたかったですよね。名古屋今のは攻守が一転して逆に危なかったですね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。カットに行きます。名古屋ボール T ラントリッピア、マリノフスキ、さあボールはフィルミーノへ。フィルミーノからブリント。名古屋は先ほどから見ていて前線の選手の北澤さん、あまり守備に戻ってきていないですよね。まあおそらく監督の指示でしょうね。やはりその狙いはカウンターということになるんでしょうか。そうですね、前線でのプレスがかかりづらくなるので、はい、ある程度押し込まれるのを覚悟でロングカウンターを狙ってるんだと思いますけどね。まあでも残っている選手は守備を免除される分、はい、攻撃時の責任は重たいですよね。少ない人数でも最低でもシュートまで持っていかないとこの戦術は意味がないですからね。はい、ちょっと負担がかかりますね。そうですね、これはチャンスだ。今の攻撃良かったですよね。形は作れているのでこれを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。そうですね、流れをつかみたいところです。これはさあこのカウンターのチャンス最大限に生かせるか。このスルーパスは通りません。デフライ、タディッチへパスでつないで攻め込んでいきます。長崎としては今日はポジションで負けてますよね。なんとかして手を打っていかないとこのまま押し切られてしまいますよね。ブスケッツ、カマビンガ、細かいパス回し、タディッチから右へ、クロスが入る。ここはディフェンスの対応。さあこれは追いつくためのカウンターになるか。秋野から左へ、ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。さあクリスティアーノ、クリスティアーノから右サイド、ボックス内上げる、直接行ってしまいました。長崎としてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたがね、もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。フィルミーノからキーラントリッピア、柔らかいボール奪い返します。
いや今のはよく止めましたね。読みの良さと思い切りですよね。素晴らしいですよね。名古屋はコーナーキック2本目。クリア。このピンチをなんとか出します。シュート。決まった追加点。ナンバース。ダメ押しゴールとなるのか。ここはいい位置に詰めていました。これはポジショニングが良かったですよね。セカンドボールの反応はあらかじめ予想しておかないと反応できないですからね。イメージ通りだったんじゃないですかね。さあ名古屋、これで2点差、リードを広げます。名古屋としてはこのゴールは大きいですよね、はい、これで残り時間の戦い方もはっきりしたんじゃないですかね。そうですね。残り5分を切っています。長崎カウンターを仕掛けます。秋野からトクラ、ここは競り勝ちます。やや危ないようにも見えましたがレフリー取りません。名古屋ここは時間を使います。ニコラコザ、秋野、さあチャンス、シュート。クロース。さあアディショナルタイムは2分。さあカウンターのチャンスになります。ギルミーノ、試合終了、3対1、長崎負けてしまいました。さて北澤さん、試合の総括をお願いします。長崎としてはこうするんだっていう一つの指針のようなものが見えませんでしたよね。ですから何かチグハグになってしまうという形から抜け出すことができませんでしたよね。はい、ありがとうございます。さあお別れの時間が迫ってまいりました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。本日はありがとうございました。ありがとうございました。長崎が3対1で敗れています。
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.長崎はこのゲーム昇格がかかっています。サポーターの思い、クラブのプライドをかけた戦いが始まります。この時間はカスマアントラーズ対リファーレン長崎、こちらをご覧いただきます。本日のゲームはeフットボールスタジアムで行われます。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中このゲームを迎えた両チームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。鹿島アントラーズ対リファーレン長崎。長崎今日は絶対に負けられない。ここはつながりません。カリドゥ・クリバリからアーツのようなパス、ここでのパスは危ない。カリドゥ・クリバリからのスルーパスは通りませんでした。ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。インターセプトを狙う。さあカウンターだ。ここは間合いを取る。エズガル・ジュニオ、トーマス・パーティー、さあ左へ預けて、どうだ、直接行ってしまいました。澤田、この序盤まずは両チームともシュートを打って勢いに乗りたいところ。太陽、桑崎、リュディガー、ここは読んでいました。さあここでカウンター、澤田、これはつながりません。澤田からのスルーパスをカットしました。さあシュートレンジだ。コーナーキックです。さあファーストハーフ最初のコーナーキックになります。鹿島アントラーズ、ポスト左をかすめていきました。いやいいシュートだったんですけどもね、ちょっと枠を捉えきれなかったですよね。クリスティアン、裏を狙っていきます。さあフリーだ、抜けてくる。スピード上がってきますよ。長崎カウンターを仕掛けていきます。リュディガー、ここは体を張ります。さあカウンタースピードを上げたいところ。ネイマールからデウロフェウ、ここは大きくクリア、危ないシーンでした。鹿島はコーナーキック2本目。ここはディフェンスの対応、シュート、
ディフェンスの対応がちょっと遅れてしまったのか、フィニッシュまで持っていかれてしまいました。多少距離あってもね、この打っていく姿勢が大事ですよね。ここは先に触ります。ジャカ、これは合いません。さあエジガルジュニオ、エジガルジュニオから左へ、縦へのボール、カイオ奪いに行きます。さあカウンターだ、裏を狙う、フリバリ流れを止めます。ここは繋がりません。クリスティアーノ、リュディガー、このボールに触ります。このボールは繋がりません。ネイマールへ、このマッチアップどうなる。さあ繋がるか、エジガルジュニオ、さあカウンターを仕掛けます。沢田へ、このパスをシュート、インターセプト、振り抜いた。あ、じっくりと時間をかけましたが決めることができません。時間をかけると守備の陣形が整ってしまいますからね、ちょっと焦りがあったかもしれませんね。カイオ、チームのキャプテンです。ストーリーズからのロングフィード、リズムを失ってますよね。ミドルサイドでこれだけボールを奪われてしまうと、やはり可能性なくなりますよね。ボックス内へ、ヘディング、いや見事なクロスからのシュートでしたが、これは決まりません。まあサイドをねうまく使った攻撃なんですけども、ボールの出所、そして決定的なシーンを作り出すこのゴール前のマーク、この辺をしっかり処理していかなければいけませんよね。裏へ届くか、どうだ、シュート、決まった、先制、アントラーズ。前半終了直前、見事に決めてきました。いやー、よく詰めていましたね。いやー、ポジショニングのセンスが素晴らしいですよね。セカンドボールを予測しておかないととっさに反応できないですからね。フィニッシュも冷静で見事なゴールでした。どうだこのシュート、ー、そして今前半終了の笛が吹かれました。結果前半1対0。さあ前半いかがでしたか。長崎としては試合の中で少しずつ相手にペースを持っていかれてしまいましたよね。まあここで一旦途切れるわけですから、しっかりと立て直して後半に挑んでいきたいですね。鹿島アントラーズ対ビファーレン長崎、ではこの後も引き続き試合をお楽しみください。後半キックオフです。この一番でどれだけ平常心でいつものプレーができるのか、そこが大事でしょうね。はい、鹿島アントラーズカウンターを仕掛けていきます。スルーパスを狙う、飛び出した、デウロフェウェのボール、これいいですよ。長崎はロングカウンターが得意という情報もありますが、注目する点はどこでしょう。やはり前線は裏の広いスペースを狙ってますから、ボールの出るタイミング、走り出すタイミングには注目したいですよね。なるほど、ボールを奪ってからのこの切り替えのタイミングが重要ということなんですね。そうですね、そこが合わないとオフサイドになったりもしますからね、はい、お互いの連携は大事になりますよね。なるほど、桑崎、クリスティアーノへスルーパス、フリバリ、ここはカットします。さあ一気にカウンター、これはチャンス、裏へのスルーパス、シュート、
崎、見事なゴールで同点に追いつきます。いい展開ですよね。これで分からなくなりましたよね。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか？得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。見事な展開でしたよね。今日のゲーム、見応えがさらに出てきました。いや、これは面白いゲームですよね、はい、追いついた方が勢いがあるので若干有利かなと思いますけども、ちょっとどっちに転ぶのか難しい展開ですよね。太陽、トーマスパーティー、カットに行きます。これはファールの判定。危ない状況でしたからね。あのまま打たれるのを避けたという形でしょう。さあ、いい位置です。The attendance for this match was 71,898. シーンでしたが、クリアの対応。セカンドボール拾いたい。スペースを使う。シュート、いやー、長崎、いやー、勝ち越し。試合をひっくり返します。エディガルジュニオ、いい位置でボールを受けてのシュート。一連の流れ見事でしたね。そうですね、パスのもらい方も良かったですし、その前のポジショニングもいい位置にいましたよね。ほんと一瞬の判断なんですけど、出し手と受け手のイメージの共有から生まれたゴールですよね。さあ、長崎、勝利に向けて一本抜け出しました。いや、チームに勢いを感じますよね、はい、さっきのゴールで流れに乗ったんじゃないでしょうかね。さあ、カウンターのチャンスになります。これ仕掛けるか、上げる、守備陣クリアの対応です。これはいいプレー。うわ、うーん、取らないですね。鹿島としてはこの形を続けていきたいですよね。いい攻撃できてますからね。はい、相手にプレッシャーをかけていきたいところです。アーツのようなパス、リュディがこのボールをカットします。鹿島は先ほどから前線に何枚か選手が残っていますね。そうですね、前の方で虎視眈々とカウンターを狙ってる感じですよね。しかし北澤さん、味方の選手からすると守備の人数が足りないですよね。あっと PK か、PK です、 PK。 うわ、これはちょっと予想してませんでしたね。いや、かなりいい位置まで持ってかれましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。Substitution on the field. Number 8. Number 5. Rafael Leão. Coming on the field. Number 91. Tanguy Ndombele. Number 9. Ousmane Dembele. これを決めれば同点です。きっちりと決めて再び同点です。ここは確実に決めてきました。きっちりと決めてきましたよね。落ち着きましたよね。さあ、勝敗の行方、次のゴールが大きく占うことになります。失点した後なんですけどもね、よく気持ち切り替えて取り返しましたよね、はい、チームの強さを見せましたよね。長崎としてはチャンス作ったんですけどもね、流れは来てますから得点につなげたいですよね。さあ、エジガルジュニオ、絶好の位置で受ける、これを読んでいた。これはファールです。イエローカードです。
まあこれはさっきも打ち受けてましたからね、しょうがないでしょうね。長崎追いつかれてしまいましたね。まああんまり解説が精神論を言うのはあまりいいとは思わないんですけども、本当にここはもう気持ちで乗り切るしかない状況ですよね。まだ負けているわけじゃないですから、もう一度メンタルともにディフェンスラインから見直していきたいところですよね。スペースを狙う長崎としてはいい攻撃でしたけどもね、まあまだ時間ありますからね、この流れを続けたいですよね。左サイドを上がっていきます。と呼んでいた、ボールはクリア。もうパワープレーで行ってもいいと思うんですけどもね。フリーで受けた、ネイマール。さあ左サイドへ、カシマントラーズカウンターを仕掛けます。ボールを奪いに行きます。残り時間少ないですからね、この状況での戦い方どうしますかね。さあチャンス、チャンス、イチガルジュニオ。Substitution on the field. Number 11, Gerard Delafeu. Coming on to replace him is number 10, Erling Haaland. Yeah, ここ見どころですよこれ。このコーナーはどうだ。キーパー触る、ここで受ける。さあエジガルジュニオ、スタッフクラのシュート。鹿島はパワーやというシーンでしたが、ここはしのぎます。狙えるか、インターセプト。ここで笛です。2対2、両チーム引き分け、同点のまま試合を終えました。北澤さん、試合を振り返っていかがでしょう。長崎としては総合力で上を行くチームに対してよく健闘したと思いますよ。今日みたいな試合で引き分けに持ち込んだというのがね、大きいですよね。今後に期待したいと思います。そうですね、スタジアムを興奮のルツブへと叩き込むという試合展開でした。さあそろそろお別れの時が来ました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。点の取り合いとなりましたが、結局引き分けに終わっています。
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.長崎は昇格のためにはこの最終戦での勝利が必須です。絶対に落とすことができない大事なゲームを迎えます。この時間は浦和レッズ対ビファーレン長崎、こちらの一戦をお届けいたします。このゲームは埼玉スタジアム2002で行われます。6万4000の収容人数を誇る日本を代表するスタジアムで、これまで数多くの国際試合が開催されています。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中このゲームを迎えた両チームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。前半ゲームはスタートしています。浦和レッズ対ビファーレン長崎。長崎、今日は絶対に負けられない。奪います。ここはつながりません。クライブからレバンドフスキー、このパスを防ぎます。菊池、奥井、うわ展開速くなってきましたね。レバンドフスキー、これはファールです。早くもカードをもらってしまいます。いいボールでしょ。クリスティアーノ、クリスティアーノからカイオセザール、絶好の位置で受ける。カンテ、今のところはまだ両チームとも慎重な立ち上がりを見せています。カンテ、ブバッペ、ここですね、サイドを使います。いやー展開速くなってきましたね。リュディガー、このボールをカットします。メッシー、ここまでのところどちらもまだシュート見られませんからね。両チームとも落ち着いた試合の入り方をしてきたなという印象ですよね。メッシへ、アレクサンダー・アーノルドが受ける。どうだ、頭だ、惜しい。キーパー素晴らしいセーブでした。このファーストハーフ最初のコーナーキックは浦和。さあ右へ預けて上げる、クリア。このピンチをなんとか出します。スルーパス来たか。ここからカウンター早いでしょ。狙えるか、シュート。相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めている時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。さあ繋がるか、おっと、メッシー、これは積極的なチェック。入るか、主審流します。
エジガルジュニオ抜けた、いや決まった、先制長崎。エジガルジュニオ技ありのシュートを決めてきました。これは素晴らしいですね。そうですね、普段の練習通りって感じじゃないでしょうかね。この場面でこういう精度の高いシュートを打てるのはやっぱり自信もあるんでしょうね。さあ長崎、貴重な先制点を奪いました。まあこの雰囲気の中でしっかり先制点を決めるっていうのはプレーに集中している証拠ですよね。そうですね。クロアウトまで来た、いや追加点長崎、連続ゴール、一気に畳みかけます。アーティスティックなクロスが頭に届いた、落ち着いて決めてきましたよ。シュート決めた、マッチあと1点のところまで詰めてきました。フリーの状況を見逃さず決定機をものにしました。ラストパスからフィニッシュまでの流れが素晴らしかったですよね。時間にすると本当何秒もないような一瞬の判断なんですけど、お互いのイメージがぴったり合った見事なゴールでしたよね。ちょっと今のはディフェンスはなかなか対応しきれないですよね。さああと1点です。浦和、いや素晴らしいですよね。流れは来ているのでこのまま同点まで持ち込みたいですよね。はい、スペースへ、さあ抜けた、いけるか、コースの切り替えも早いですよ。クライフ、スルーパスを狙う、レバンドフスキへ、シュート来た、追いついた、このゴールで今日のゲームをリセットします。いやいいですよね、これはサポーターも燃えますよね。スルーパスからの見事なフィニッシュ、息ぴったりでしたね。そうですね、タイミングバッチリでしたよね。一瞬の判断でしたけどパスも正確でフィニッシュも落ち着いてましたよね。さあ浦和、冒頭同点に持ち込みました。いや止まらないですよねこの勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。はい、スペースいいボール出たんですけどもね。ファーストハーフもアディショナルタイムに入っています。早いパス回し、ミドルこぼれた、中上げる、ムバッペ、ムバッペクロスは前半終了です。非常に動きのあるハーフとなりました。点の取り合いの様相を呈しています。いや北澤さん、前半はもう完全に点の取り合い、すさまじい展開になりましたね。いやこの45分だけでも1試合分の迫力がありましたね。でもまだ同点ですからこの後も注目ですね。浦和レッズ対ヴィファーレン長崎、2対2の同点で後半を迎えます。そうそうとこの後半始まっています。ほぼ互角の展開、クリスティアーノ・ロナウド、パスでつないで攻め込んでいきます。クリスティアーノ、カイオ、裏へのスルーパス、クライフへ、スペースを狙う、このボールに触ります。クリスティアーノ、奥井、クリスティアーノ、絶好の位置、中途までいけるか、メッシ、スルーパスを出す、クリスティアーノ・ロナウドに預ける、アレクサンダー・アーノルドへ、ここは通しません。アレクサンダー・アーノルド、エルナンデス、スペースを使う、クライフへのボール、ヘッドだ、わずかに右へそれました。素晴らしいシュートだったんですけどもね、枠に入れたかったですよね。
素早いパスで攻め上がっていきます。奥井、中心ファウルを取りました。スルーパス、この位置で受ける。クリスティアーノからの折り返し。浦和はあわやというシーンでしたが、ここはしのぎますと呼んでいた。クライフ、この試合アシストを記録しています。あ、ポジション切り替え。さあ、エジガルジュニオ、このボールをカットします。アキノ、さあカウンター、この時間に1点が欲しい。これを読んでいた。レバンドフスキ、いい守備です。浦和がここでファウルを取られます。注意に終わります。両チームともメンバー交代があるようです。これは合いません。米田、エジガルジュニアと、これはラのスペースを狙う。ここはつながりません。パスをつなげます。裏を狙っていきます。秋野から奥井、さあこのセカンドボール、秋野振り張り、流れを止めます。簡単ですよ。長崎、カウンターを仕掛けていきます。エジガルジュニオへ、これはチャンスだ。シュート、いや長崎、いや勝ち越し。今のは北澤さん、うまく相手のチェックを外して随分いい位置でボール受けましたね。いやーボールのもらい方良かったですよね。パスの出てくるタイミングも完璧だったので、相手の守備も対応遅れてしまいますよね。パスからのシュートの流れが絶妙なゴールでしたね。さあ、共に選手交代があるようです。さあ、長崎、勝利に向けて1本抜け出しました。これは非常にいい時間帯に決めましたよね。勝負強さを見せます。シュート、浦和同点弾のチャンスでしたが、これはものにできませんでした。点を取られた後で積極的に出るのは分かるんですけども、やはりこういったシュートの形を作れるかどうか大きいですよね。クリスティアーノ・ロナウド、チームのキャプテンです。これは奪い返します。奥井、裏へ届くか。長崎としてはいい形作ったんですけどもね、リードしている状況なので、もう1点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。取らないですね。これは合いません。太陽、これは届くか。これはどうだ。さあムバッペ、
今日はあと少しで北澤さん勝ちを収めることができますね。そうですね、自分たちより上に位置するチーム相手に対してここまでの結果ですからね、このまま終われば見事ですけどもね。さあムバッペシュート、さあどうしのぐのか、アキノ危ないところでしたがなんとか切り抜けます。危ないシーンでしたがここはクリアの対応、エジガルジュニオ、さあカウンターのチャンスになります。エジガルジュニオ、このボールには合いません。そしてここで最後の笛、3-2、長崎このゲーム勝利で見事昇格を決めました。さあ北澤さん、今日のゲーム振り返って何かございますか。長崎としては昇格のかかったゲームでプレッシャーもあったと思うんですけどもね、よく勝ちましたよね。ただ選手たちはもう次への準備を考えているでしょうね。そうですね、激闘の余韻にサポーターたちは浸っています。さあそろそろ放送時間も少なくなってきました。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。長崎は昇格を決め次のステージへと駒を進めます。
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center? ついに開幕したこのコンペティション、熱戦を勝ち抜くことはできるのか、プライドをかけた戦いの始まりです。この時間はヴィファーレン長崎対グラウブリッツ秋田、こちらをご覧いただきます。本日のゲームはインスポールスタジアムで行われます。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中このゲームを迎えた両チームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。北澤さん、4-5-1のシステムで今日来ているんですが、このワントップ、期待されるところは大きいと思います。出来不出来で全く変わってきますね。そうですね、機能してくれないと攻撃にならないですからね、やはりまずはボールが収まるということが重要になりますよね、はい、一番の役割としては点が取れるということだと思いますけども、はい、まずは起点になるということができないと、役割を果たすことにならないですからね、はい、ワントップとしてそこにいる、そこでボールが収まる、そして攻撃につながる、もうこの役目かなり重いですね。そうですね、それをしてくれないと全体が押し上がれないので、攻撃のスイッチにはつながらないですからね、はい。長崎のキックオフでスタート、ヴィファーレン長崎対グラウブリッツ秋田。やはりこの序盤先に主導権を握りたいですよね、はい、攻撃面で波に乗れると。シュート来た、先制長崎。前半開始早々です。キックオフのいい流れから得点まで結びつけましたね。スルーパスからのゴール、ライン際飛び出すタイミング、北澤さんギリギリでしたね。パスのタイミングも完璧で、決めた方もよく反応しましたよね。やっぱり普段からのコミュニケーションができていないと、なかなかこういうゴールは生まれないですよね。さあ長崎、今日先制はこの早い時間でした。いや、非常にいいゲームの入りになりましたよね。この1点大きいですよね、はい、ただこの得点直後は逆に失点しやすくなるタイミングでもあるので、気を引き締めたいですよね。そうですね、ここは奪います。これは積極的なチェック、これはファウルを取られました。渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。秋野、ここはつながりません。さあエジガルジュニオ、
奪い返します。ボール入るか。裏へのスルーパス。これ仕掛けるか。クリア。このピンチをなんとか出します。このファーストハーフ最初のコーナーキックは長崎。ヘッドだ。止めた。こぼれます。加藤、これはファールです。池田、地田、稲葉。長崎がこの序盤で1対0という状況をどうご覧になりますか。こう序盤でリードしてますからね。非常にいい形で試合に入ってるなという印象ですよね。桑崎、素早いパスで攻め上がっていきます。いけるか。これはいいディフェンス。斉藤、スピードアップしたいですよ。ここはこれは合いません。稲葉、斉藤、厳しくチェックします。対応せざるからエジガルジュニオ。斉藤、さあカウンターのチャンスになります。さあ左サイドへ。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。ここはボールを下げる。シゲ、積極的に切り込んでいったんですが、惜しくも外しています。いい形で入り込んでますよね。中村、斉藤、地田、斉藤、中村、シゲ、サイドへスルーパスを出す。この位置でボールを受けます。積極的な守備を見せます。斉藤、彼のオーバーラップは大きな武器になります。澤田、いやー展開早くなってきましたね。さあエジガルジュニオ、ここはカットします。シュート、来た、追加点、長崎追加点が決まりました。これで差は2点。いやー今のは高い位置で奪われてやられてしまいました。そうですね、あの位置でカットできる集中力の高さですよね。それを確実に決めてくる決定力の高さ、これも見事でしたよね。エジガルジュニオ、今日2点目です。さあ長崎、得点を重ね2対0という展開。長崎としてはイメージ通りの展開じゃないですかね、はい、これで余裕を持ってプレーできますし、チームにとっても重要なゴールになったんじゃないですかね。このまま無失点でいきたいところですよね。はい、そうですね。スペースを狙う。お互いのこう意図が合わないですよね。太陽と呼んでいた。稲葉、この位置からプレッシャー、ここで奪われると危険です。斉藤、
斉藤、このボール奪いに行きます。青木、シゲ、裏を狙う。勝負のシーン、コーナーキックのチャンスです。あー、これファール、取らないですか、レフリー。太陽、太陽、佐藤、これを読んでいた。中村、斉藤、シゲ、青木、これ前を抜けるか。桑崎、太陽へ。ここでレフリー前半終わりの声を吹きました。さあ、北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。中途半端な出方をしてしまうとサッカーというのは2-0は絶対じゃないんですよね。特に45分で2-0というのは一番危険な点数でもあるんですよね。ビパーレン長崎対グラウブリッツ秋田、長崎が前半は2-0という形リードして折り返します。Please welcome everyone, our lads!さあ、後半スタートです。ボールを奪いに行きます。チャレンジしたところ、これはファールではありません。サイドを縦に走らせます。澤田、秋野、流れを止めます。サイドのスペースを使います。いいボールだ。いい展開ですね。ボックス内へ、秋野、エディガルジュニア。北澤さん、今日の出来なら3点目もあるかもしれませんね。そうですね、特にシュートにキレがありますからね、狙ってるんじゃないでしょうかね。そうですね、期待したいところ。エディガルジュニア、シュート、いや、追加点、長崎。試合が決まってしまうんでしょうか。これで3点差です。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いいカウンターでしたよね。前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて、見事なゴールでしたね。素晴らしいハットトリックです。エディガルジュニオ、さあ、長崎、3-0と圧倒的な強さを見せつけるゲーム運びに今日はなりました。稲葉、もう一つ前に行きたい。中心ファールを取りました。幸運にも注意に終わりました。さあ、誰に合わせてきますかね。原田、しっかりと抑えました。ロングボールで展開、これはタイミング合いません。太陽、先ほどから随分と寄せられていますが、北澤さん、どうご覧になりますか。まあ、彼が攻撃の中心になってますし、アシストもありましたからね。相手にとっては要注意ですよね。中村、稲葉、しっかり寄せてますよね。長崎としてはやっぱり後半入っていきなり点取ってますからね、いけるっていうチームのムードになってますよね。このボールをカットします。
The attendance for this match was 71,550. スルーパス。ここは読んでいました。青木。アーチのようなパス。スライディング。ボールが迫る。拾いたい。ここは守備の対応。これはファールの判定。Substitutions taking place. およそ30メートルというところです。裏のスペースを狙う。さあ来たか。さあチャンス。シュート。いやー追加点。長崎どこまで点差を広げるんでしょうか。エジガルジュリオ、キーパーの取れない位置を狙った見事なシュートです。あれはさすがに取れないですよね。落ち着いてきっちり決めた。いいシュートですよね。ナンバー11エジガルジュリオ、これで今日4本目です。さあ長崎、現在圧倒的な強さを見せています。池田、ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。長崎としては守りに行くのか取りに行くのか、チームとしてはっきりしておいた方がいいですよね。太陽、ここからカウンター早いでしょ。ミツカルジュニア、つながります。抜けてくる。シュート、止めた。ここは大きくクリア。ピンチを出します。シュート、決まった。追加点、長崎さらに突き放します。エジガルジュリオ、プレスを受けながらもきっちりゴールを決めていきます。相手からのプレッシャーかけられてましたけど、落ち着いて決めてきましたよね。チェックを受けても簡単に奪われないテクニックが光りましたね。エジガルジュリオ、これがなんと今日5点目。さあ再び選手の交代です。グラウブリッツ秋田、Substitution in progress. さあ長崎、このゲームの主導権を完全に抑えています。いや止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。はい、ここは笛が鳴ります。注意に終わります。渡ります。インターセプト。池田、奪われると危険な位置。ここは対応します。裏を狙っていきます。これはどうだ。ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。コーナーキックです。長崎は2本目のコーナーキック。ショート、
上げてシュート、なんと止めた。いやー、よく反応しましたね。絶好のチャンスでしたけどもね、うまくコントロールできなかったですね。このピンチでしたがナイスセーブ。ヘディング、シュートを打ち上げてしまいました。中村、井上、これは来た。自分で持っていけるか。かなりのプレッシャー早いですよね。ここでファウルがありました。長崎はメンバーチェンジです。まあ距離はありますけどもね。積極的なディフェンス。池田、体を張ります。さあカウンターだ。スルーパスを出す。狙えるか、どうだ。シュート、追加点、長崎。今日は止まりません。美しいカウンターからのフィニッシュでした。そうですね、やっぱり後ろがしっかりしているので奪ってからの攻撃がスムーズにつながりますよね。守備あってのカウンターっていうのが選手に浸透しますよね。さあ繋がるか、抜けた。ここは競り勝ちます。稲葉、ファールありません。ボールの角のパス、ボールでした。 There will be 5 minutes added time. これは積極的なチェック。これはどっちになる。長崎 PK を得ました。この判定に猛抗議を見せていますが、これは PK の判定。相手を引き離す大きな大きなチャンスを得ました。いやね、 PK での通過点はね、結構メンタル的にきますからね。これを決められない。キッカーとして後に引きずらないことが一番大事になってきますよね。気持ち切り替えてこの後のプレーで挽回していきたいところですよね。小柳、アディショナルタイム5分あるようです。奥井、さあカウンタースピードを上げたいところ。エジガルジュニオからクリスティアーノ、スルーパスを出す。打つか、ここで笛です。6対0、長崎一方的な勝利。結局相手を寄せつけませんでした。
エジガルジュニオ、やはり今日の主役はこの人でしょう。ゴールを量産し最高のパフォーマンスを見せてくれました。北澤さん、試合をご覧になってのコメントをお願いします。長崎としてはしっかりと点差をつけて勝利をものにできたわけですから、監督も納得のいく試合内容だったと思いますよ。今日の結果をうまく次につなげていきたいですよね。はい、そうですね。さあ、そろそろ放送時間も少なくなってきました。本日の試合は北澤豪さんを解説にお招きしてお送りいたしました。北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。長崎が大差をつけ勝利しています。